片付けレッスンの前、私は必ずお客様のお家にご挨拶をしています。こうすることで、なんとなくお家とつながったような気がして、片付けている最中にもどこに何を収納したらいいのかが分かってきたり、お家が片付けをサポートしてくれるような感覚があるんです。ご挨拶の内容としては、心の中で自分の名前と職業をお伝えして自己紹介をした後に、これからお片付けをしていきますので、どうぞサポートをお願いしますというふうに言っているんです。ぜひ試してみてください。